何を買ってくれるのかな。クロー様、ルカ様ですね。お待ち、ただいまクローシャ様の迎賓挨拶が行われております。皆様は午後のお披露目会にご出席いただきますので、それまでおくつろぎくださいませ。ありがとう、スープ。気を使ってくれて。うん、もういいや。クローシェ様はクローシェ様だし、私は私だもん。それより、スープ、大変なことが分かったの。え、なになに？あなた目立ちすぎなの。ここへ来るまでに何人の兵に声かけられた？18人くらい？19人でした。みんな、その変な動物はなんだ？っていう、よし、スープ、隠れる方法を考えよう。なるほど。どうやって隠れる？そうね。例えば、床。踏まれるよ。あ、そうだね。それじゃあ、天井！これじゃ明らかにモンスターだよ。見つかったら即座に撃たれるよ。贅沢だな。それじゃあね、ぬいぐるみ！っていうか、まんまだよね。どうぞ。
ごきげんよう。ああ、クローシェ様、ちょっとここにかくまってもらっていいかしら。全然いいですけど、どうしたんですか。もう疲れちゃって、めんどくさいのよね、あの挨拶会。でもたくさんの人にお祝いしてもらってちょっと羨ましいです。あんなのみんな口だけよ。本当にお祝いしてくれてる人だって。クローシェ様、お誕生日おめでとうございます。あの私本当におめでとうって思ってます。あの本当ですよ。もういいわよ、分かったから。ありがとう。ねえ、そういえばあなたも今日誕生日だったわよね。あ、はい、そうで、そう。それではこれどうぞ。ささやかで申し訳ないけど。あなたにはずいぶんとお世話になったから、そのお礼よ。お礼として買っておいたのだけど、誕生日だって言うから、誕生日はついでよ、ついで。ありがとうございます。開けていいですか。どうぞ。友情と慈愛の象徴、チェロ月のネックレスよ。あ、それにこのかけ方ってチェロ参考の位置、もしかして今日の。あら偶然ね。とにかくお世話になったお礼よ。これで祝一般の礼はしましたからね。はい、ありがとうございます。そういえばそのスープって子かわいいわ。あ、クローシェ様もそう思いますか。こないだ枕になってもらった時もふかふかで気持ちよかったし、私も欲しいかも。この子はあげません。冗談よ。でもこないだ枕にした時、不思議な世界に連れて行かれた気がするのよね。え、不思議な鐘のついたゲートに立っていて。それ同じです。もしかしてスープが見せている夢。え、僕は何もしてないよ。そっか、そろそろ行かなくちゃ。あなたもこれから前に出るんだったわよね。あ、はい、大勢の前に出るなんて緊張でガチガチになりそうです。そのうち慣れるわよ。誰かに頼んで素敵なドレスを着せてもらいなさいな。あなたがあなただって分からなくなるくらいの素敵なドレスをね、メイドに言っておくわ。そうですね。それじゃ。さて、私ももう少ししたら行かなくちゃ。はーい。あ、アマリエ、よか。ただいまー。あなたたちは。お久しぶりですね、ルカ様。ご無事で何よりです。
袋、お前ガチガチだぞ。そうですか。いつもと何も変わらずにいてますが。言葉遣いが変だぞ。しっかりしろ。大丈夫です。いいか、民衆はフルルク団子だ。何も恐れることはない。わかりました。民衆はクルクル団子です。わかった。お前は立ってるだけでいい。何も喋るな。それにしてもルカは遅いですね。確かに化粧にでも手間取っているのか。どういうこと？事情通の彼だよ。僕は以前 IPD ラボで働いていたことがあります。あなたに協力できますか？もしかして。その代わりあなたにもご協力いただきたいのです。ギブアンドテイク、いかがでしょう？どうするの？難しいことはありませんよ。ただ私の合図に従ってステージに出てくれればそれでよいのです。ステージに？ええ、それだけです。取引しますか、それともやめますか？今日はこれだけ大勢の皆様に誕生祭をお祝いいただけて大変嬉しく思います。ライブコーナー、居住地問題、そして世界の終わりの噂がされる中、これ…おい、クロア、そろそろ出番だぞ。分かってます。それにしても、ルカとアマリアは遅いな。ま、アマリアはともかく、ルカはいてもらわないと。これは一体…何事だ？お久しぶりです、レグリス隊長。そして、クロア君。ご心配は無用です。ルカもアマリーもしっかり参加しますから。何をするつもりだ？このような時代にこそ民衆全員の団結力が必要です。そう、我々は試されている。神をも恐れぬ悪魔の軍事政権に何を盛り上がっている？何？国民よ、目を覚ませ。700年の間我々は神と共に生きてきた。神はこの大地を与えたまえ。大賢者ジャザもまた神を慕っていた。神が大陸を生むことを拒むのはまだそれが時ではないからに他ならない。その神のご意志を敵視し、神との戦いを聖戦などとほざくこの悪辣な政治、そして悪魔と災いの巫女。その言葉などに耳を傾けるは愚の骨頂である。誰？姿を現しなさい。国民よ、今ここに由緒正しき神の御子のお披露目を行う。正気なの？彼女こそ正当なる
第33代目巫女クローシェ・レーテル・パスタリエである。そういうことか。やるじゃないか若いの。面白い。だが悪いな。クローシェはあれで結構国民に人気があるんだぞ。それを覆せるか見せてもらおうじゃないか。ちょっとあなた答えなさい。さあルカ、いやクローシェ、奏でなさい。そして巫女としての証を民衆に示すのだ。多くの国民が周知のように神を敬っていた頃には好天才というものがあった。現政権が好天才を行わないのは神と敵対することを宣言したからだけではない。今大聖堂が用しているこの巫女は神を降ろせないのだ。それもそのはず、この娘はかつて世界を壊滅に見えるこの地に困窮をもたらした。400年前に封印された禁忌の巫女の証を持つ娘だからである。神をも恐れぬ、世界の最後をも恐れぬミオの巫女よ。ルカ、来た。チェスター君、お帰り。君を第一級戦犯として我がパスタリアにご招待しよう。お前、完全な国家反逆罪だぜ。ふん、あなたたちのような腐敗政権への反逆罪なら勲章のようなものです。正義は必ず光をもたらす。腐敗政権、革新政権と呼んでほしいものだな。ここは危険だ、中へ。とにかくここから離れよう。
聞きなさい、この音を。さっさと片付けるわよ。くらえよっ。力が入ってくる。はい、これを受けなさい。私を守って。目標捕捉。よし、行くぞ。はぁ、えい。当然の結果ね。この歌を神の巫女がお相手するわ。当然に、当然に殺したいくらい。通った。しっかりなさい。よし、行くぞ。はい。力が入ってくる。くらえ。失敗は許しません。この調子いいわ。準備 OK よ。くらえ。はい、もっと力を渡しなさい。撃つよ。貫く。これを受けなさい。
失敗は許しません。ダメじゃん。いつでも準備 OK よ。失敗は許しません。マスター、しっかりなさい。よし、行くぞ。引きなさい、この音を。えい、くらえ。力が入ってくる。なんか溢れてくる。私を守って。しっかりなさい。よし、行くぞ。もらい。えい、これを受けなさい。巫女がお相手するわ。目標捕捉。よし、行くぞ。くらえ。えい。力が入ってくる。やった。撃つよ。いきます。私を守って。破壊します。一気に行った。嘘。よし、行くぞ。よっ。もう少し頑張ってほしいわ。この音を。神の巫女がお相手するわ。トラ、ダメじゃん。目標捕捉。トラ、嘘。いつでも準備 OK よ。くらえ。えい、もっと力を渡しなさい。はい、やった。撃つよ。これを受けなさい。失敗は許しません。トラ、ゴーゴー。破壊します。なんで？何をしてるの？いつでも準備 OK よ。はい。くらえ。力が入ってくる。さあ、始めるよ。くらえ。よ。失敗は許しません。壊す。みんな嫌い。行くぞ。よし、行くぞ。はい。いい感じだよ。聞きなさい、この音を。ないで。黙って。これあっち。待って、何をしてるの。よし、行くぞ。くらえ。よっ。力が入ってくる。くらえ。やった。これを受けなさい。失敗は許しません。来ないで。いいよ。これあっち。もっと当然。よし、
行くぞ。さあ始めるよ。はい、打つよ。力が入っていきます。失敗は許しません。黙って。邪魔邪魔と一緒の調子。よし行くぞ。さあ始めるよ。くらえ。はい、もっと力を渡しなさい。ちゃうかも。私を守って。リム、邪魔。もっと何をしてるの。そんな邪魔。しっかりなさい。よし、行くぞ。行きまーす。許せないんだから。くらえ。力が何かしちゃうかも。失敗は許しません。来ないで。いつでも準備 OK よ。くらえよっ。もっと力を渡しなさい。が終わらないのは度が過ぎます。へい、もう行きます。私を守って。怖い。あっち行って。あっ、そう。よし行くぞ。よっ、もっと力を渡しなさい。次へ。行きまーす。やるならやってやるさ。くらえ。はい。ああ、力が入ってくる。よっ。もらい。
この歌を。やるならやってやるさ。はい、力が入ってくる。っよっ、これを受けなさい。失敗は許しません。えい、当然ね。そうそう、ダメじゃん。いつでも準備 OK よ。さあ始めるよ。くらえ、よくらえ、力が入って。撃つよ。いきまーす。うん、いい感じだよ。おい、ルカ。レイカ、やっぱりレイカって書いてあるよ。レイカ、レイカ。泣いてる。レイカ。お姉ちゃんたち誰？この間ここに移されてきたの。レイカって名前じゃないわ。それじゃ前にこの部屋にいたレイカ。前にいた子はもう死んだってこの間誰かが言ってた。きっといろいろな実験をされたのよ。この部屋は高レベル IPD のためなんだって。私やそのレイカさんみたいな高レベル IPD はめったにいないんだって。レイカが殺された。そこまでだ。
アマリア、やはり貴様神聖政府軍のスパイだったんだな。道理で神聖政府軍の動きが早いから騙しやがって。私はただこの世界の歪みが許せないだけ、今の大衝動が許せないだけ。10年前の10倍以上の発症率、そして超高精度の発症 IPD の捕獲、あなたたちは IPD を減らすふりをして、実はこの世界を使って培養している。神と戦争をするための兵隊を作るためにね。なんだって隊長、それは本当のことですか。ココナはやはり連れて行くんですか。いや、ココナはお前と一緒にいればいい。その代わりここのことは頼むよ。クローシ様、全部知ってたんですよね。知ってたに決まってますよね。知らないなんて言わせない。だってここはあなたの大衝動。あなたが神との戦争について演説しているのを何度も見てる。その称賛について語ってるのも何度も見てる。その裏がこれだなんて。ダイバーズセラピで治る子だってたくさんいるはずなのに、セラピ禁止令まで出してこんな状態で飼い殺しにするなんて。クローシェ様、あなたは私の妹を殺したの。あなたがレイカを殺したのよ。二週に言ってたことだって全部嘘じゃない。嘘つき裏切り者。少しでも優しいとか思った、私がバカだった。あなたなんかこの世界を守る巫女なんかじゃない。鬼、悪魔。あなた、言わせておけば言いたい放題言って、あなたに私の何がわかるというの。何でも正直に話せばことが解決すると思ったら大間違いなのよ。あなたにこの苦しみがわかるものですか。だいたいあなた、本物の巫女と言われてもてはやされてから随分態度が変わったんじゃなくて、たとえ本物だからって今から何ができるというの。汚いとわかっていることも民衆のためにとやってきた。これがどういうことがわかる、どれだけ苦しいことがわかる。それ身内が死んでいたからって突然手のひらを返して、本当は私が正当な巫女ですって成敗し始めるわけね。いい役どころだわ。私そんなこと思ってない。私はあなたに私の気持ちを少しでも分かってほしかっただけなのに。あなただって私の気持ち何一つ分かってくれてないし。クローシェ様なんて大嫌いよ。ああ、結局牢屋じゃん。これじゃ脱出しても何も変わらないじゃない。ルカ、元気出せよ。ルカ、俺にできることがあれば言ってくれ。ルカ。いや。ごめん。なあ、ルカ。こういう時、俺はルカに何をしてやれる？でも俺はルカの。もうやめよう。え？もう疲れちゃった。何？恋人のふりをするの。なんだよそれ。
私、あなたのことなんて好きでもなんでもない。すべては霊下に会うため、大衝動へ潜り込むためだったの。ダイバーズセラピーを始めたのもお金になるから。あなたのパスタリア行きを援助したのも、あなたを送り込んで私も一緒に住むため。宮塚愛のあなたのそばにいれば、必ずいつか霊下のもとへたどり着けるって思ったから。その可能性に投資しただけ。勝手なことばっか言ってんなよ。今まで俺に嘘ついてたってことか。今まで好きって言ってたのは全部嘘だったのか。ふざけるな。幼馴染でもやっていいことと悪いことがあるぞ。人の気持ちを何だと思ってるんだ。うるさいな。静かにしてよ。疲れてるんだから。静かにしろだと。お前な、いい加減に。ルカ、おい、大丈夫か。大丈夫じゃないよ。見ればわかるでしょ。どうしたんだ、具合が悪いのか。俺の思いとかなんとか言っても所詮はその程度だよね。何言ってるんだ。言ったじゃない、そろそろあの日だって。延命剤か。うん、持ってるか。いい、自分で入れるから。ルカ、無茶するなよ。無理しないで彼氏に入れてもらえば。まあ今では元カレか。初めてってわけじゃないんでしょ。いや、今まで知ったことはない。嘘。あんたたちって本当に浅い、おままごとみたいな付き合いだったのね。もう少し近づかないと入れにくいと思うんだけど。それじゃあ入れるよ。ありがとう。痛くなかった？え？もちろん痛かったよ。いや、痛そうに見えなかったから。それは私が叫ばないから。だって、それなら叫ぶだけ体力の無駄遣いでしょ。それともクロアって叫んだら興奮するタイプ？何言ってるんだ。冗談。まあ、俺がルカに入れてやるのも多分これが最初で最後だ。早く本当の恋人を見つけな。俺のことは気にするな。あれだけ豪快に振られたらもう未練なんてないから。クロア・バーテル、出ろ。ねえねえルカ、こんなところで言うのもなんだけど、私たちのところへ来ない？うん。大衝動の仕打ち見たでしょ。もう何を迷うことがあるの？いい。もしかしてクロアのいる方にいたいとか言わないよね？あなたさっき振ったばかりじゃない。変なの。もしかして本当は本当にクロアのことが好きだったりして。呆れた。なんであんなこと言ったわけ？あれもあれも全部。でも好きなんでしょ？わけわかんないな。死後は慎め。
ルカ君だったかな。わしと一緒に来てもらえないかの。お前を出してもらうのに随分と苦労したよ。話は何ですか。大将はお前を重罰に処すつもりのようだ。だろ。今回の件はお前にとっては事故でしかない。それにお前は我が騎士団のホープ、現行騎士団員の中でもずば抜けて力があり、そして任務を忠実にこなし素直だ。いずれは私の後任につけようという考えもなく。ですが。言うな。誰もが分かっている。誰も望んでいないことだ。だがこの世界を維持するためにはもはやこれほどの劇薬を使うほかないのだ。大聖堂は一つの条件でクロアの免罪を許可した。それは私の希望とも合致する。クロアよ、神との戦争までの間クローシェ様を守りきれ。そして神との戦争を勝利に導くのだ。それが我々のただ一つの条件だ。あとは自分で決めろ。俺からの話はそれだけだ。即答は無理だろうから、しばらくの猶予を与える。その間大聖堂内は自由に行動して構わない。もし同意するなら期日までに俺のところへ来るんだ。そうでなければ俺に気づかれないようにここを去れ。検討させていただきます。ああそうだ、クローシェ様がお前に会いたがっていた。俺に？随分と見込まれたもんだな。部屋に行ってやってくれ。はい。クローシェ様、あなた女性の部屋に入るときはノックぐらいしたらいかが。いえ、もう30回くらいしましたが。気づかないこともある。声くらいかけなさい。8回くらい声かけました。もういいわ。何かご用かしら。クローシェ様、泣いてたんですか。冗談言わないで。泣く理由なんてどこに。すみません、ルカがあんなこと言って。あなたが謝ってどうするのよ。すみません。分かってるわよ。全部分かっててやってる。今さらルカに言われなくたってもう分かってる。この計画は血で染まってる。でもこうするしかないの。この方法でしか神を退けられないの。選択肢なんてないのよ。私は大聖堂の象徴、巫女なのだから。民衆を裏切ってるって分かっていながら嘘をつく辛さ、あなたに分かるかしら。私だって本当はみんなで楽しく大陸を紡いだ。どうせあなたもずっと私のことを血も涙もない女だと思っていたのでしょう。いえ、そんなことは。いいのには気を使わなくても。もともと私には味方なんて一人もいない。私の本当の気持ちを分かってくれる人なんて誰もいないのですから。私は禁忌の巫女。本当はここにいてはいけない存在。そして正当なる神の加護を消し巫女の血筋、先代巫女アーシャの娘ではなかった。
までずっと知らなかった。ずっと騙されていたのね。結局私はずっと一人なの。今も、そしてこれからも。クローシェ様。神がいる以上、大陸を紡ぐ歌、メタファリカは歌わせてもらえない。でも、もう神とは対話できない。分かり合えない。そうであれば、私が全ての罪をかぶって、神を強いたて祭るしかない。私は血塗られた巫女ですもの。罪をかぶるために生まれてきた巫女なんですもの。こうなって当然。こうなることはもう、分かっていたわ。私だって、こんなこと、したくてやってるわけじゃない。ねえ、誰か教えてよ。民衆みんなで、楽しく大陸を紡ぐ方法を。このひどい現実から、世界を救う方法を。
ラウドネス、本当にそのみすぼらしい娘がもう一人の巫女なのか。先日チェスターの行った神下ろし、あれはまやかしではないのか。いやいや、滅相もございませんぞ。この娘は正当なる第33代目先代巫女アーシェの娘クローシェでございます。ということは神の加護を受けし巫女ということになるのか。まだお疑いで。無論俺も信じた。我々もこの18年間絶望視しながらも神の加護を受けし巫女を探し続けてきた。もっとも民にそれと分からせないように探すのは相当骨が折れたが、だからこそ疑いたくなる。どこにでもいるようなその小娘が巫女だというなら、それを証明する何かが必要だ。ならば証明してみせましょう。この娘にインストールされている正当なる巫女の証、リーセロファンをご披露いたします。何するんですか。ワスギャラチスキムノシオア。エクゼクナドロネオグイイオオオイオイイオイ。オテルフレリアアンスルソルマルカ。どうしてこんなひどいこと。ご存知ですか。見るのは初めてでしょう。これがディーセロファンです。正当なる巫女の証にして神とつながり、神の力を使うことができるクリスタル。ようやく神の加護受けし巫女が見つかりました。これでメタファリカ創造まであと一歩ですが、このままメタファリカを紡いだら400年前と何も変わりません。まずは神の殲滅です。神との戦争です。この世界はもういつ落ちてもおかしくないのです。一刻も早く神を倒し。そうと時は満ちた。血塗られし巫女を今すぐここに呼べ。神との戦争だ。ルカ、ルカ、大丈夫だったか。どうして私がこんな目に遭わなければいけないの。私はただリーカやお母さんと普通の家庭で笑いながら暮らせればそれでよかった。別に高い地位も贅沢な暮らしも欲しいと思っていないのに、なぜこんなことばかり。ルカ、何があったんだ。ルカ、お前はアマリエも。そんな警戒しないで、一緒に旅してきた仲じゃない。睨むな若いよ。今日は巫女君を助けに来ただけだ。巫女君、僕と一緒に来てくれ。この世界を立て直すんだ。そして神と共に歩むんだ。ルカ、クロは私もう耐えられない。こんなとき私はアマリエたちと行く。お前も来るか若い。悩めるところか。まあ、何にしても来るなら歓迎する。実際僕自身はどうでもいいんだが、歓迎したがっているやつがいるのでな。
もしその気があるのなら、今夜まで大聖堂グランドテラスで待っててやる。それまでに来い。来なければ以後は敵とみなす。ではまた会えるよう期待している。いよいよ今日で期日か。